皆さんこんにちは。生き生き健康情報の時間です。秋の実りの季節になりましたね。これからの冬に備えて感染症予防について一緒に振り返ってみましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。新型コロナウイルスの感染拡大をきっかけに、皆さん以前よりも感染症予防に詳しくなっていただきましたよね。そうですね。私も手洗いを以前より丁寧にするようになりましたし、体調の変化も気にするようになりました。いいですね。手洗いや日々の健康チェックは感染症予防の基本になります。ただ手洗いは日々の生活の中でどうしても自己流になってしまいがちです。せっかく手を洗うならしっかり洗いたいですよね。目に見える汚れがなくても、外出先からの帰宅時やトイレの後、調理の前後、食事前にはしっかり手を洗いましょう。また咳やくしゃみ、鼻を噛んだりした時や、動物と触れ合った時、嘔吐や下痢などの後始末をした時、風邪などの感染症にかかっている方の看病をした後も忘れずに手を洗いましょう。手洗いの前に時計やアクセサリーは外しましょう。ここで正しい手洗い方法について振り返ってみましょう。まず流水でよく手を濡らした後、石鹸をつけしっかり泡立てながら手のひらをよくこすります。次に手の甲を伸ばすようにこすり洗いをします。指先と爪の間を反対の手のひらにこすりつけて洗います。両手を重ね指と指の間を洗います。手のひらで反対の手の親指を握り込みねじり洗いします。手首も忘れずに洗います。手首を反対側の手で握りねじり洗います。ここまでを15秒から30秒かけて行いましょう。最後に15秒以上流水で手を洗い、清潔な乾いたタオルやペーパータオルで手の水分をよく拭き取り乾かし終了です。きれいに洗えましたか？はい。実は手洗い前に手洗いチェック液を塗ってもらっていました。このブラックライトで照らすと洗い残しに反応して青白く光るようになっています。さて、きれいに洗えているかチェックしてみましょう。きれいに洗えていますね。ちなみにいつも通り洗ってもらうとこのくらい洗い残しがありました。比べてみると全然違いますね。ご覧の図の赤い部分が洗い残しの多い部分だと言われています。この部分もしっかり洗えるように気をつけて洗ってくださいね。その他、爪の間やアクセサリー、絆創膏を貼っている場所なども汚れが残りやすいので気をつけてくださいね。松阪市ではこの手洗いチェッカーを使って感染症予防についてのお話や正しい手洗いについての出前講座を行っています。出前講座は松阪市内に在住している方、在勤在学している10名以上のグループが対象となります。お申し込みについての詳細は松阪市ホームページの出前講座についてのページをご覧いただくか、松阪市広報広聴課にお尋ねください。講座の内容や実施についてのお問い合わせは松阪市健康づくり課までお願いいたします。また感染症予防といえば、皆さん自身の感染症予防だけでなく、人に感染症をうつさないためのマナーも広く定着しましたよね。毎日体調チェックをして、熱や症状があったら外出は控えるとか、咳やくしゃみエチケットを守るなどですよね。私も気をつけています。新型コロナウイルス以外でも咳やくしゃみなどから他の人にうつってしまう感染症はたくさんありますからね。冬になる前に咳やくしゃみエチケットを見直してみましょう。咳やくしゃみをするとき、しぶきってどのくらい飛ぶと思いますか？そうですね、1メートルいかないくらいでしょうか？実は2メートル以上だと言われているんです。そんなに飛ぶんですか？しぶきにウイルスなどの病原体が含まれている可能性がありますので、
何も対策をせずにそのまま咳やくしゃみをしてしまうと周りの人に病気をうつしてしまうかもしれません。また手で受け止めてしまう方も要注意です。もししぶきの中に病原体が含まれていたら手に病原体が付着してしまいます。その手でドアノブなどに触ることで間接的に他の人に病気をうつしてしまう可能性があるんですよ。怖いですね。他の人への感染を防ぐために3つの咳・くしゃみエチケットを行いましょう。1、咳やくしゃみが出るときにはマスクを着用しましょう。その際、口と鼻をきちんと覆い、マスクと顔の間に隙間がないように密着させましょう。2、マスクがないときはティッシュやハンカチで口と鼻を覆いましょう。使ったティッシュはすぐに捨て、使ったハンカチはなるべく早く洗いましょう。また手にもしぶきが飛んでいるかもしれないので手を洗いましょう。3、ハンカチもティッシュも間に合わないときは手のひらではなく袖で口と鼻を覆いましょう。感染症の拡大を防ぐためには手洗いがとても大切です。咳やくしゃみをした後にもしっかりと手を洗いましょう。外出先などですぐに手が洗えない場合はアルコール手指消毒など手指消毒液を使うことをお勧めします。咳エチケット気をつけなくちゃですね。いざという時に備えてマスクやハンカチを準備しておきたいと思います。さっき咳やくしゃみの出る時にはマスクがおすすめと言われていましたね。そうですね。マスクは自分が感染症になることを防ぐだけでなく咳やくしゃみなどを通して感染症を人にうつさないようにするという2つの効果があることも広く知られるようになりましたね。感染症の流行期や人が密集するときに感染から自分を守るためにマスクを着用するだけでなく咳やくしゃみが出るとき、病院など医療機関に行くとき、高齢者と会うときなどには人に感染症をうつすのを防ぐためにマスクを着用するのがおすすめですよ。自分の身だけでなくお互いに配慮し合っていけたらいいですね。他に病原体を体に入れないようにする以外でも感染症予防があるのですが何かわかりますか？普段から健康的な生活を心がけ体の免疫力を高めておくこととワクチン接種が大切なんですよね。その通りです。免疫力とは外から体内に侵入してくるウイルスや病原菌を防ぎながら体内に発生する異常な細胞を除去するといった自分自身の体を守る力を言い、低下すると多くの病気にかかりやすくなります。健康的な生活を送るために日頃から免疫力を高める行動を心がけましょう。免疫力を高めるにはよく睡眠をとること、バランスの良い食事をとること、運動することがポイントですよ。まずは朝は決まった時間に起きて朝日を浴び朝ごはんを食べましょう。朝ごはんを含め3食バランスの良い食事を食べることができると良いですね。日中は活動的に過ごし適度に体を動かしましょう。人によって必要な睡眠時間は違いますが翌朝元気に目覚めて活動的に過ごすことができることを目安にしてくださいね。寝る前のテレビやスマートフォン、飲酒は眠りの質を下げてしまうのでなるべく避けましょう。感染症に負けない体を作るには毎日の生活が大切なんですね。でももし気をつけていても熱が出たり咳などの症状が出てきたらどうしたらよいのでしょうか？そうですね。まずはかかりつけ病院に相談しましょう。症状のある方の受診方法は通常と異なる場合がありますのでまずは電話で相談すると良いですね。かかりつけの病院がなかったり受診ができない場合にはインターネットから県が指定する外来対応医療機関一覧から相談する医療機関を検索することが可能です。受診にあたっては事前に電話にて相談予約をお願いします。電話で受診先を相談することもできますよ。松阪保健所の受診相談センターへご相談ください。ファックスまたはメールでのご相談については三重県医療保健部感染症対策課宛にご相談ください。平日8時30分から夕方
17時15分の間実施されています。いかがでしたでしょうか。感染症予防について再確認していただけましたか。はい、きちんとやっていたつもりでも忘れていたり自己流になっていた部分に気がつきました。こうやって振り返ることは大切ですね。毎日元気に過ごすために今日からまた感染症予防に取り組んでいこうと思います。よかったです。一緒に頑張りましょう。テレビの前の皆さんも今回お伝えした内容を参考にしていただき引き続き感染症予防に取り組んでくださいね。そして一緒に寒い時期も感染症に負けずに元気に乗り切っていきましょう。それでは次回の生き生き健康情報もお楽しみに。